Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3, 100 Poets, 1 Verse. Presenting human emotions. Love, which is difficult to hide, difficult to give up. UGC EPG Pathshala Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Moshimasu. Paper 3, Hyakunin Isshu. Mojur Jugo Uta Yonju Kara Yonju ni Made Ningen no Kanjo o Arawasu. Kakuse nai akirame nai koi. Kakite Unita Sachidanand. Yomite Unita Sachidanand. Gakshu Mokuteki. Hon Mojur Deva. Ogura Hyakunin Isshu no Dai Yonju Ban no Waka. Dai Yonju Ichiban no Waka. Dai Yonju ni Ban no Waka ni tsuite gakushu shimasu. Mazu Keyword o mimashou. Shinobure. Iro ni idete nikeri. Mono ya omou to. Hito no to made. Koisu cho. Na wa. Madaki. Tachi nikeri. Omoi someshika. Chigiri kina. Katamini. Sode o shiboru. Sode o shibori tsutsu. Sue no Matsuyama. Nami kosa ji to wa. Hajime ni. Dai Yonju ban no isshu wa. Taira no Kanemori no waka de ari. Kakusu koto no dekinai koi. Hito ni shirarete shimau koi ga shimesarete imasu. Dai Yonju Ichiban no waka no kajin wa Nibu no tadami de ari. Kakurete koi o omoi hajimeta ga minna ni shirarete to madoi gokoro ga shimesarete imasu. Dai Yonju no waka wa Kiyohara no Motosuke no uta de akirame nai koi ga shimesarete imasu. Hon Mojur de wa Mitsu no waka wa Mitsu no koi o tatoeba kakuse nai koi minna ni shirarete shimau koi akirame nai koi ga egakarete imasu. Ichiban saisho ni Yonju no uta desu. Mazu kono uta o yomimasu. Shinobure do iro ni ide nikeri. Waga koi wa mono ya omou to hito no to made. Kono uta o kyū kanazukai de kaku to. Shinobure do iro ni ide nikeri. Koi wa
物思うと人のとまで。旧仮名遣いで書いた歌を少し見ましょう。我が恋の恋のところは、いはひと書きますが、読むときには恋になります。本当はこうひと書きますが、読むときには恋になります。物や思うというところにも、思うですが、このうはふと書きますが、読むときにはうと読みます。もう一つのところは、人のとまで、このとのうは書くときにはふと書きますが、読むのはうです。もう一度読みますが、忍ぶれど色にいでにけり、我が恋は物や思うと人のとまで。この歌の大事なポイントを見ましょう。初心はいくら隠しても顔色に出てしまいます。恋の色または表情は表に出てしまうというような若々しい恋の歌であります。この歌の作者は平兼盛という平安時代中期の中級官僚であります。36河川、すなわち平安時代の和歌の名人36人の一人であります。三鷹天皇の兼盛王と名乗っていたが、950年に親戚に下ります。五千馬鹿衆の時代の有力者となった人であります。歌の意味を見ましょう。隠していてもつい私の恋心は顔色に出てしまったらしい。誰かを恋していらっしゃるのですか？怪しみ尋ねるほどまでにという歌であります。語句と文法を見ましょう。忍ぶれどというのは動詞忍ぶの以前形であります。気持ちを包み隠す秘密にするという意味であります。接続動詞の動は逆接の確定条件を表す色にいでにけりの色は顔色であります。いでにけりは動詞isの連用形足す完了の助動詞ぬの連用形足す英単を表す助動詞けりであります。物や思うとでは疑問のかかり助詞のやと思うはかかり結びであります。物思うは恋に悩むことであります。物思いをしているのかと他人からの質問を表します。とは引用を表す格助詞であります。人のとまでの人は自分と恋愛の対象女性以外の第三者であります。までは動作の至り
及ぶ限度を表す副助詞で、法、色にいでにけりにかかる統治法であります。続いて鑑賞を見ましょう。恋心はいくら隠しても顔色に出てしまうので、他人は気づいてしまうようであります。他人に気づかれて問いかけられることによって、自分の恋心に気づくのだという若々しい恋の歌であります。960年に村上天皇によって行われました。天徳代理歌合わせで読まれた歌で、次の身分民の恋す手帳の歌と優劣を競い合ったと言われています。次に41の歌ですが、まず歌を読みます。恋主張、我が名はまだき、立ちにけり。人知れずこそ、思い染めしか。この歌を旧仮名遣いで書いてみましたが、恋主張、我が名はまだ立ちにけり、人知れずこそ思い染めしかとなりますが、気をつけなければならないところは3箇所にあります。恋の意はひと書きますが、読むのはいいです。ステフ、テフはちょと読みますが、書くときにテフになります。3箇所思いの意はひと書きますが、書くときにひですが、読むときにいです。もう一度読みます。恋主張、我が名はまだき、立ちにけり、人知れずこそ、思い染めしかとなります。この歌のポイントですが、恋を隠そうとしても人に知られてしまうことの美しさはとても興味深いです。恋はそういうものでしょうね。作者の身分の民はいつ生まれたかいつ死んだのかわかりませんのですが、平安時代中期の作者であります。36歌仙の一人です。天徳代理歌合わせで平金森のしのぶれど40番の歌に敗れたために死なれたという説話はありますが、信憑性には疑問が示されています。提示されて from 信憑性。信憑性には疑問が示されています。歌の意味、恋をしているという私の噂は早くも世間に広まってしまったことだ。誰にも知られないように私の心一つに思い染めたばかりなのにという歌であります。語句と文法を見ましょう。恋主張とは恋をするという。主張手風は伝文の表すというが続
待った形であります。我が名はまだき立ちにけりの名は世間の噂や評判であります。まだきは早くもという意味の副詞であります。立ちにけりは40番の歌のいでにけりと同じ使い方で英単の助動詞であります。人知れずこその知れは下二段の動詞知るの未然形で知られるの意であります。こそは教員の係上詞であります。思い染めしかは思い染めたのにという意味であります。しかは過去の助動詞きの以前形で上のこその係上詞の下に以前形が続くことでだけれどもという逆説になります。鑑賞を見ましょう。平金森の忍ぶれど40番の歌に敗れたということで有名な歌でありますが、この歌の方が優れているという意見も昔からあります。平金森の歌の方が技巧的に優れていて、この歌の方が感情が素直に描かれているという学者も多いようです。平金森の歌と同じく恋を隠そうとしても人に知られてしまうということがテーマになっています。現代も音楽の歌詞などになるような気持ちの歌であります。続いて42歌に入ります。この歌をまず読みます。ちぎりきな片身に袖を絞りつつ末の松山波小さじとは、この歌を旧仮名遣いで書きましたが、ちぎりきな片身に袖を絞りつつ末の松山波小さじとはとなりますが、気をつけなければならないところは末の絵ですね。書くときには古い絵を書きますが、読むときは普通の絵になります。もう一度読みましょう。ちぎりきな片身に袖を絞りつつ末の松山波小さじとは、この歌の大事なポイントですが、山を越すことのできない波は男女の間に心変わりのないことの例えと、逆に波が山を越すのは浮気や心変わりの例えになったのだ。この歌は珍しく女性の不実を悲しむ男性の気持ちを描いているのも面白いです。作者の清原の元助は平安時代の作者堪忍で36家線の一人です。娘に清少納言がいます。夏壺の5人の一人として万葉集の解読、五千和歌集の編纂などを行いました。歌の意味を見ましょう。
固く約束したことでしたね。お互いに幾度も袖を絞りながら、末の松山を波の越すことがないように、二人の間も決して末長く変わるまいとね。それなのにあなたはという歌であります。語彙と解説をも見ましょう。ちぎりきなのちぎるは恋の約束の意味を表します。きは過去の助動詞であります。なは感動を表す終助詞です。片身に袖を絞りつつの片身にはお互いにの意を表す副詞であります。袖を絞りは涙で濡れた袖を絞ることであります。末の松山、波子さじとはの末の松山は歌枕で現在の宮城県多賀城市周辺であります。どれほど大きな波も末の松山を越すことはないと思われていた。G は打ち消しの水量、石を表す助動詞で、波は気持ちの変化の例えであります。波越すで気持ちが変わることであります。続いて鑑賞をも見ましょう。永遠の愛を誓った。Repeat。永遠の愛を誓った。誓った。ठीक बोला था。誓った。永遠の愛を誓ったというのに、女性の方が心変わりをしてしまったのです。落胆して、しかも女性を思う心は変わらないのです。そういう執着心を描いた一首であります。百人一首は男性に振られて悲しむ女性が描かれている歌は多いのですが、この歌は珍しく女性の不実を悲しむ男性の気持ちを描いています。激しい恨みを柔らかく表現しているこの歌は、歌枕で有名な末の松山の伝承も上手に使っています。作者の清原の元助はウィットに富んだ面白い人だったようであります。最後に結論を見ましょう。この15番目のモジュールの中に3つの歌が含まれています。和歌40番目は若々しい恋の歌であることが感じられます。恋心はいくら隠しても顔色に出てしまうので、他人は気づいてしまうようであります。他人に気づかれて問いかけられることによって自分の初心に気づくのだ。初めて気づくのですね。百人一首の41の歌は平金森の歌と同じく、恋を隠そうとしても人に知られてしまうということがテーマになっています。百人一首は男性に振られて
悲しむ情勢が描かれている歌は多いのですが、3つ目の歌は珍しく女性の不実を悲しむ男性の気持ちを描いています。以上です。